こんにちは、こんばんは、TK です。今回ご紹介するのはマイケル・サンデルさんの著書、実力も運のうち能力主義は正義かという本です。マイケルはハーバード大で教授として働いている哲学者でして、これからの正義の話をしようでも有名な人ですね。ではまず最初に本書のメインメッセージをご紹介します。それは、成功できたからって調子に乗るなよです。世の中には成功者と呼ばれる人たちがいますよね。ではその成功者たちはなぜ成功できたのか、成功者自身にこの質問をしたら、自分の実力を高めるために努力してきたからだと答えると思います。しかしマイケルに言わせれば、それは運が良かっただけなんですよ。こんなことを言うと努力を否定するのかと怒られるかもしれませんが、決して努力することを否定しているわけではありません。ただその努力ができたのも運が良かったからというのがマイケルの考えになります。そもそもなぜ成功できたからって調子に乗るなよなんて主張をマイケルはしているのか、それは努力すれば成功できるという考えのもとに行動するといろんなトラブルが起きちゃうからです。以上の話を踏まえて、今回の動画では以下3つのテーマについて解説します。 1. 実力は運で決まる理由とは。 2. マイケルが目指す理想とは。 3. 調子に乗らないようにしよう。今回の動画を最後まで見ていただければ、努力すれば成功できる、成功できた俺は偉い、そんな偏見を取り除くことができます。そして偏見が取り除かれることで、お金とか学歴で人を判断しない心豊かな人間になれるのです。今回の教えを知っておくのと知っておかないのでは、心豊かな人間になるという点において大きな差が生まれますので、ぜひ最後まで見てほしいと思います。では一つ目のテーマから見ていきましょう。 1. 実力は運で決まる理由とは。実力は努力によって決まる、そう考えている人が多いと思いますが、意外とそんなことはありません。では具体的に実力は運で決まる理由を2つご紹介します。1つ目の理由は、高学歴の親はお金持ちだからです。もうこれは日本でも散々言われてることですよね。結局お金持ちの子供に生まれることでいい大学に入れる可能性は高まります。実際にこのお話の根拠を示すデータがありますのでご紹介します。ハーバード大学やスタンフォード大学の学生の3分の2は所得で上位5分の1に入る家庭の出身だそうです。所得で上位 20% の家庭の中から 66% の学生が入学しているわけですから、やはりお金が入学のしやすさに影響を与えているのは間違いありません。レベルの高い大学に入るにはレベルの高い教育を受ける必要があり、その教育にはお金がかかりますからね。ただ教育にお金がかかるからという理由はまだマシな方です。中にはお金を使って不正に入学させようとする親もいます。実際にアメリカでは2019年3月に子供を不正に入学させたとして23人もの親が訴えられたそうです。以上の話から、実力を示す学歴を手に入れることには親の収入が影響することがわかりますよね。そしてその親を子供は選ぶことができません。なので実力は運で決まるという考え方ができるのですね。はい、2つ目の理由が、生まれた時代が良かったからです。例としてウサイン・ボルトで考えてみましょう。結論から言ってしまうと、ウサイン・ボルトがスプリンターとして活躍できたのは時代に恵まれている部分が相当に大きいんですよ。例えばオリンピックや世界陸上が全くない時代に生まれていたら、ボルトはあそこまで成り上がることができたでしょうか。多分できなかったですよね。また世界一足が速くなったのも、これもまた運のおかげなんですよ。もちろんボルトが何の努力もしてこなかったとは言いません。ただボルトは世界一走る努力をしたかと言われればそうじゃありません。実際にボルトは練習パートナーであるヨハン・ブレイクの方が練習熱心なことを認めています。以上のお話から、生まれた時代や生まれ持った能力が実力に大きな影響を与えているのは間違いないですよね。はい、ここまでのお話で、実力と言われるものは運に相当左右されていることがイメージしてもらえたと思います。しかし世の中の大半の人は実力イコール努力の証と考えていますよね。その結果、お金の力で子供をいい大学に入れるという不正な手を使って実力を獲得する人が続出してしまうのです。またたとえ不正なことをしなかったとしても、実力イコール努力の証と考えていることでいい大学に入れなかった人を見下すようになってしまいます。つまり実力イコール努力の証という考えは人を不正に走らせ、余計なプライドを持たせてしまうのです。だからマイケルは、成功できたからって調子に乗るなよという主張をしているわけですね。実力は運で決まる、そう考えることで不正をしない、人を見下さない、周りの環境に感謝できる、そんな人間になれると僕は思います。 2. マイケルが目指す理想とは。はい、2つ目のテーマは、マイケルが目指す理想とはです。
成功できたからって調子に乗るなよと主張するマイケルは、実力を評価する考えを否定しています。理由はこれまで説明してきた通り、実力は運で決まるからです。実力は運で決まるのであれば、実力で評価される世の中は不公平になってしまいますからね。では僕たちは具体的にどんな考えのもとに生きればいいのでしょうか。結論を言うと、共通善に従って生きればいいとマイケルは主張します。共通善とは、世界中のみんなが正しいと思う考えです。世界中のみんなが正しいと思うわけですから、確実にみんなハッピーになれますよね。もちろん今あなたが思っていることは分かっています。世界中のみんなが正しいと思う考えなんてあるわけないじゃんと思っていますよね。正直に言うと僕もそう思っています。ただマイケルだって共通善が実現できない理想であることくらい分かっています。大事なのは、共通善が何かを確定させることじゃありません。共通善とは何なのかと話し合いを重ねていく姿勢、これが大事だとおっしゃっているのです。世界中のみんなが正しいと思う考えなんてもちろんありません。しかし話し合いを重ねることで、世界中のみんなが正しいと思う考えに近づくことは可能ですよね。だからマイケルはあえて共通善という理想を主張し、話し合うことをサボるなよというメッセージを僕たちに送っているのです。はい、ここまでのお話を聞いてどう思ったでしょうか。共通善なんて自分には関係ないね、そう思われた方もいるかもしれません。確かに共通善のお話はややスケールが大きすぎて自分ごとと思えないのも事実です。では最後に、本書の話を踏まえて僕たちはどのように行動すればいいのか、そんな内容について解説します。3、調子に乗らないようにしよう。結論を言うと、調子に乗らないようにしよう。このメッセージをぜひ胸に刻んでほしいです。あなたは自分の力で入試に合格したし、自分の力で就職もできたと思います。しかしどの成功もあなたの努力だけで掴み取ったわけじゃありません。入試にしろ就職にしろ、支えてくれた親や友達が周りにいたはずです。もちろんあなたが努力してきたことは分かっています。しかしその努力をできたことすら、周りの支えがあったからではないでしょうか。ここで少し自分の話をさせてください。僕は独学で大学に合格した経験がありまして、正直に言うと自分の力で合格できたと思っていました。しかしそれは全くの間違いです。生活をサポートしてくれた親、一緒に勉強してくれた友達がいなければ合格できていなかったと思います。僕が大学に合格できたのはただ単に運が良かっただけなんです。今では素直にそう思います。ぜひあなたも調子に乗らないようにしようという意識を持ってみてください。そうすれば人として正しく生きることができ、些細なことに素直に感謝できる、そんな心豊かな人間になれるはずです。はい、これで実力も運のうち、能力主義は正義かのお話は以上になります。ではまとめとして、今回の動画の内容をサクッと確認しましょう。1の実力は運で決まる理由とは、では親や時代によって実力が左右されるお話をしました。2のマイケルが目指す理想とは、では共通善を目指して話し合いを重ねるべきというお話をしました。3の調子に乗らないようにしよう、では調子に乗らないようにすることで心豊かな人間になれるというお話をしました。ただ今回お話しした内容は本書の一部分であり、まだまだ紹介できていないことがたくさんあります。興味を持った方はぜひ本書を手に取って読んでみてください。では本書を読んで最も心に残った神の一文をご紹介して終わりにします。我々はどれほど頑張ったにしても、自分だけの力で身を立て生きているのではないこと、才能を認めてくれる社会に生まれたのは幸運のおかげで、自分の手柄ではないことを認めなくてはならない。はい、以上になります。ご清聴ありがとうございました。